すげー肉巻きだ。ありがとうございます。飲み物は水。なんか違う色が。もずくじゃないの。何これ。メカブだ。メカブだって無理でしょ。メカブオクラメカブは無理でしょ。ちゃんと説明してくれないとわからない。オクラメカブ無理だろ。お前なんだって言うてる。もずく、うん、これがもずく。カツオだれなんやね。誰なんやねん。誰なんやねん。いや誰なんやねんって言ったからやろうが。びっくりびっくりびっくらほう。だからこっちがメカブ。メカブでも僕ら入ってるネバネバ無理だろ。無理だよ言ってるだろ。ずっとネバネバ無理だって。いただきまして。いただきまして。せーの。なんでそんなもの食べれるか理解できない。うまい。どこがうまいか説明して。食感のどごし生のどごし生食べてみるか。これが乾杯。はい。いや味噌汁で乾杯する家庭がどこにやんねん。やまれ。しんら焼きおにぎりじゃないや。自分で作ったものだと忘れた。あんた肉巻きおにぎりいただきます。うまい。ありがてえ。俺が作ったみたいになってるやないかい。ありがてえね。何がてえってこっち温かいけど食べろ。マジでうまいですよね。いただきます。え、おいしい。これが一番大きい。 お前にやる。当たり前だろ。うるせえな。感じしろよ。ありがとう。いただきます。ねえどうやった。ねえ、出たらこう。これ手でやったん。肉を置いてくるくるくるって。どこで。どこキッチンで。違う違う。そのどこでキッチンで。ご飯、それこれね、ご飯がごまが入ってるご飯なの。ごまを混ぜたご飯なんだけど、うん、それをこのぐらいの形におにぎりみたいにして、うん、置いとくね、うん、次に、うん、聞けんのべ。今俺ね、うん、すごくドッキリ仕掛けられてるのかと思った。おう、ドッキリだよ。これすごく大きいから、うん、なんか中にとんでもない何かが入ってるのかと思って、うん、ちょっと伺いながら食べたけど、美味しい肉巻きおにぎりだった。わー、最後にあるかもしれない。残りこの半分に何かしらがあるかもしれない。なんで急に取るってなるだろ。こんな急に取り始めることないだろ。ないよ。じゃあドッキリだろ。ドッキリかもね。この中に何かが入ってるかもしれないって思って食べるの一番怖い。ここでバレると思わなかった。どっちかだった。端っこのどっちかだった。何かが生えているのが。お楽しみあれ。これじゃ何も入ってないの。ここよりあれ怖すぎる。怖すぎる。でも一つだけ明らかにでかい。だから怖い。食べる。じゃあ安全。安全。ちゃんと食べる。安全。本当に入ってない可能性もあるもんな、別に。うん、こうは。怖い怖い。何でも入ってないじゃねえか。うめ。これ全部お前の。これ全部まいちゃんの。かわいくブリップすれば食べると思ってんのか。これ食べて。食べてあげろ。宇宙人でいいかと。何でも入ってないじゃねえかよ。
それからじわじわお腹が痛くなってじわじわ下痢が出てじわじわ吐き気がする。どうだ、そんなドッキリ絶対に仕掛けんな。全部生肉勝手にドッキリと思ってくれたから井戸がなってありがとう。明らかに1個でかかったからね編集頑張ってくれた、うん、マサトに美味しいと思ってほしいからただただでかいの作っただけだ勝手にドッキリだと思うね。お前めちゃめちゃいいやつ、ただのいいやつでかい動画を急に回すって言って真ん中にでっかい肉巻きおにぎりがあったら確実に何か入ってるだろうって考えるのが筋わお。でも入ってなくて、しかも編集頑張ったからでっかいおにぎりだったらこいつ喜ぶだろうなのも母親の考えです。ハンバーグでかいサイズ来たら喜ぶ男の子だと思ってるよね。だって肉大好き、ご飯大好き、美味しい、最高じゃん。絶対喜ぶ、でかいの。でかければでかいほど喜ぶと思ってる。変。うん。マグロマグロ。何の音今の。知ってる音。うん。楽しい楽しいご飯の時間でしたね。昼のお昼のあの出歩く番組、来週は白岡に行ってみたいと思います。よろしくお願いします。白岡、埼玉の番組